リバティユートピア、ループバック。はい、やるよ。やっぱりループバックで自分の声聞きながらやるとテンション上がるな。はい、ループバックが来たので、もはや誰の声も聞こえずと。やりまーす。そろそろ終わるだろう、多分。ちょっとね、不安なところが解消されたので、少し穏やかな気持ちでゲームができるんじゃないでしょうか。でもちょっといろいろ調整でもうちょっと動かないといけないけど、週末どうすっかね。怖いね。ぽよよじゃねえんだよな。インターネットつながってる。僕が切れたんだと思ってた。任天堂スイッチのやつが。誘導院内散策する？もうこれマジで最後か。スキップしてもいいか。スキップというか、講習して。休養も、なるほど。またリシティアの話は、うちで AA になってるの。インハルトもそうか。なるほどね。それも面白そうだな。インハルトが講義やってるのを聞くのもいいかもしれない。ほい。よろしくお願いします。マジで指輪いつこれあれ奴隷するんだろう？みんなちょっと姿勢悪すぎんか？みんなじゃなかったな。先生だったな、主に。理解が深まるとあら、いいですかね。リカバー。リカバーって何だったっけ？状態異常だったかな？対策だったかな？はい。ここでセーブしたっけ？したな。大丈夫だ。すまんな。最終決戦じゃん。びっくりした。そうか、最終決戦か。誰も選ばないはやったことない気がするな。これはね、でも前世で見ましたので。いや、でも昼だ、ちょっと待って。今までの思い出すから。思い返すからちょっと待ってくれ。ローとかいて、そうで。これ難しいな。なんだかんだ先生のやつ、先生の支援会はかなり最初の方で回収しちゃったから、その後ずーっと生徒同士の見てきて、それがあまりに良かったから誰の見ても、誰と誰がくっつくのを見るのも楽しみだなと思ってたんだけど、先生のことを考えるの忘れてた。ちょっと待って、先生。先生どうしよっか。この流れだと、そうだな。リシテアはでもいろんな人も見たい。マリアンのもいろんな人みたいに言うた。せーかな。一番そうか。前世はね、エーデルガルト一直線で進んでたから、悩まないで一番最初見に行ったけど、一番最初って、難しいな。いやもうここまで来たら、レア様がいないのおかしいもんだって、レア先生、レア様に渡す。いや、でも指輪渡さないか。お母さんだもんな。確かに。そう渡さないわ。ちょっと待って。もし、レア様の好感度上げられてたら、ここで渡せてたのかな？ちょっと、もうちょっと悩むわ。どうしよう。わからんな。僕は一体誰に渡せばいいんだろう。いや、
誰だ？わからん。わからんと言いながらツイッターで流してきた。よいしょ。どうしよっか。どうしよっか。どうしよっか。これ、コメント開放しとけばよかったな。まあ、いっか。してやか。みんな教え子って感じなんだけど、レオンか。シャミヤ先生に私、それは僕の希望なんですけど。先生の話の中だとレオニーかな？レオニーに渡しに行く？先生どうすか？どうすかそこら辺先生。そうだね。じゃあ、レオニーに渡しに行こう。これ、セーブ間違えないようにしとこう。さすがにでも、これ、結構強くしちゃったからもう大丈夫だろう。運針分解して。はい。お願いします。オドラ解放。木印は逆にやばいな。わかんない。金かな？旗印か。旗印。はい。その旗印は、炎の紋章。率いるのは1000年前に滅んだはずの解放王ネメシスだった。はい。鼻が詰まってる。いいおっしゃった。はい。お願いします。めっちゃ保存させてくれるじゃん。はい。8月か。始まった。炎の紋章を掲げた軍勢がシャンバラ方面割と正規あるな。周辺都市を攻撃しながら制し、ガルグ幕に迫る。怖っ。レアは敵将が古の邪王ネメシスだと断定。フォドラの顔知ってるもんね。はい。を打つため、同盟軍は最後の戦いに臨む。少年漫画熱いですね。よろしくお願いします。8月ですね。ありがとな。めっちゃレオニーがありがとなって言ってくれる。まだ指輪渡してない。よろしくお願いします。さて、どうするよ、兄弟。ネメシスを倒す。踊り子衣装のまま来ちゃった。まあ、いっか。もちろん、俺も行くぜ。みんなはどうする？敵は伝説級の化け物。例によって、勝てる保証はかけらもないが。愚問だな、クロード。僕は父の無念を晴らさねば。生きてるよね、まだお父さんね。お父さん、戦う前に逃げ出したって話じゃない。返す言葉もないが。ならばなおさら着手の僕まで逃げ出すわけにいくか。私だって兄さんを傷つけたあいつに仕返しをしてやらないと絶対に許さないんだから。すごい、ヒルダさんが本気だ。もうちょっとなんか凄惨な場面が出てると非常に感情移入がしやすいような気もするが。ああ、私もリシテアと同じ気持ちだよ。ここで抜けたら師匠の弟子失格だ。師匠から学んだ全てをぶつけてやるさ。私も私の全部をぶつけます。私をここまで強くしてくれたはい先生やクロードさんや皆さんのために。おでもやるぞ。勝ったら肉の宴だ。これで本当に最後の戦いですよね。もう聞くまでもないですよ、クロード君。ああ、分かってるよ、イグナーツ。大丈夫かな？ちゃんと戦闘できるかな？だいぶ今日の分の体力を使ってしまったのでどうなるかな。先生、はい。よく鍛えてくれたもんだよ。さて、そろそろネメシスさんとやらが到着する頃合いだ。準備はいいね。ついに来やがったか。
みんなで勝とう。なんか随分帝国と趣が違うな。そうだな。はいはい。俺たちならきっと勝てる。死に損ないの解放王をぶっ倒して嘘だらけの歴史にけりをつけてやろう。その先にはもう俺たちを縛るものは何もない。まっさらな時代が始まるんだ。行こうぜ兄弟。フォドラの夜明けが俺たちを待ってる。教会の支配は若干残っておる気がしないでもないですが、まあでも信仰か。信仰ってなんだろう。信仰がさ、ありがたいね。人類それぞれに根付いてるのって面白いよね。無宗教のところってほとんどないし。感謝します。そういうのを最近よく考えるのは多分、風化雪月でめちゃくちゃ信仰と宗教を浴びてるからなんだろうな。さあ、もうおいおい、45。草なんだ。敵将の撃破。ネメシスを倒せばいい。ヌマチックスかこれもしかして。前の最終決戦もそうだけど、いきなりその、カリスマミの達人サイド。あ、まあ、だいたい浮いてたから関係ねえわ。地形耐性。あと地形耐性。あ、でもアッシュ君はもちろんあるし。まあ、メルセデスは地形耐性ないのか。イグナーツくん、なんか地形耐性なさそうな感じなんだけど、単純にムーブで殴ってる感じなのかな。地形耐性、そうそう。マリアンナは地形耐性あるんだよね。クラススキルでホーリーナイト、二人とも、あ、ダークナイトだった。そらねえわ。ホーリーナイト地形耐性持ちなんだ。はい。レオニーもホーリーナイトで地形耐性があると。イリューと、はいはいはい。ホーリーナイト。結局、そうか、ホーリーナイトにね。あと地形、ファルコンナイト2体は強い。頑張りや。地形耐性持ちで組めそうなぐらいいるな、割と。支援、マップ配置短く。ニット選択。メルセデスがないのか。どうしようかな。ちょっと迷うな。ムーブ6だっけ？イグナツとローレンツはちょっと迷い道ですね。リシテはなんかめっちゃ移動ができるイメージなんだけど、単純に移動ができるだけで地形耐性はないんだよな。シャミヤ先生がボーナイトで、地形耐性ないんだよな。2がホーリーで、ラファエルか、あと1体、イルダだ、イングリッド、カトリン先生出したいな。リシテアシャミヤ先生も出したいな。あとはもう誰がついてても特に関係なさそうじゃなさそうだな。リンハルト誰についてる？先生についてるんだ。それはあり。クロードの前線で戦うから回復してくれる人が空だった飛んでるんだったらいねえわ。グリッドつけとこうかな。暴力に暴力を重ねるかね。マップ配置支援。しんがり務める形になるのかな、ラファエル。これだと。配置。宝箱、この後に上に宝箱あるの？マジで？魔法使いだ。こんにちは。森、草地、岩、毒、沼。マジかよ。
今まで毒沼出てこなかったじゃん。我々一体どこで戦ってんだこれ。で笑っちゃった。いやまあ変換で割と綺麗になってるにわかんねえなこれ。変換でも綺麗にはならなそうだな今の声は。ああさすがにね。レベル60なんだ。結構ありますね。毒沼突っ切ってくみんなでもじゃあ。そうだね、毒沼突っ切って。飛行系増やして、地形耐性受けないって毒沼に対してはどうなるんだろう。飛行は影響受けないって書いてあるけど。さすがに地形補正とは違うか。馬メンツはやばいか。で、これ周りに魔法とかがいるんじゃろ。全然思い浮かばんな。どういうプランでやっていけばいいんですかこれ。適所。モネリル。フライクッケル。ブレーダット。あれなんかすげえ名前聞いたことある人たちがいっぱいいるけど。あ、これもしかして生き返ってるやつグロスタール。カロン。十血フラルダリウス。みんな名前知ってる。これ逆にちょっと楽しくなっちゃうな。逆にというか楽しくなっちゃう。ラミーノあんま知らんな。ドミニク。成人だっけ？楽しい。なるほど。全部避けて右から回ってくのがいいのかなーって見てるのが、それもありなんだろうな。これ壁か？だろこれ。なるほど。上から行くのもありと。上から行って、それ面白そうだな。僕好きそう、上から行くやつ。みんなで上から行く？みんなで行く。ここは建物だから侵入不可なんだ。さすがに、なんか、死人というかゾンビにそんなギミックを用意する術はないんじゃないかと雑な気持ちを持ってるけど。でもまっすぐ前から行くのも楽しそうだな。弓、どこら辺まで進める感じですか？毒沼入っちゃうね。左手回っていこうかな。上から回り込んで。みんなで回り込める？すげえ渋滞起こしそう。行ける人は、そうですね。思いっきりぐるっと下も回っていく？もうありだな。どっちでも、なんか、いろんな攻め方があって面白いな。これは透析機？砦か。透析機か砦だったわ。読み放題もなんだかんだ、よいしょ。範囲広いとはいえ、端までは届いてるわ。届いてんな。届いてるな。まあいいか。じゃあ、どうしようか。みんな、上から行ってみたいんだよな。面白そうだから。飛べるチームはこの辺りかすっていって、完全後ろから回り込む。下から二手に分かれるのもありかもしんないか。上から行ってみたい。一回やってみていいかな？上から行くやつ。はい。行こう。はい、よろしくお願いします。何も考えてねえな。ネメシスさんがおいでなすったか。従えてる兵も予想以上の数だな、こりゃ。ねえ、あそこに沼なんかあったっけ？しかも、なんか様子がおかしいような。キャッキャ、毒の沼です。お前らも死ぬの？亡者どもが勝手な真似を。気をつけよ。その水は聖者には毒となる。かわいそうかよ。あの沼、俺たちは近づかない方が良さそうだな。注意して戦おう。戦場を広く見なくては。
あれ曲めっちゃかっこいい。どうした？めちゃくちゃかっこいいな。どうしたどうしたどうした？めちゃくちゃかっこいいな。楽しくなってきた。めんどくせえなと思ってたね。毒の沼があまりにめんどくせえなと思ったね。シンガリオ・ラファエルに任せて、とりあえず左手で攻めに行きましょうか。立ちふさがる者はみんなぶっ倒す。ファルコンナイトめちゃくちゃかっこよー。お願いします。2回行けますね。2の剣で行きましょうか。かっこいい。ファルコンナイトのカトリーヌ先生めちゃくちゃかっこいい。かっこいい。手振ってくれる。素敵。あいつあそこ待機なんだ。さあ急ぎましょう。ドーラ失礼します。ダメだったわ。ダークスパイクで失礼します。かっこいい。情けをかける余裕なんて。感謝。かっこいいな。曲好きだな。ここ通るないね。ここ何？岩？死にふか？近い。やった方がいいか。はい、早く進みます。すげえいろんなとこからね、いろんなものが飛んでくる。別の意味じゃ倒せないんだ。困りましたね。なるほど、かっこいい。それはナイス。感謝。戦いもレア様のため。その調子だ。全力を尽くしますね。曲が楽しい。かっこいい。テンションが上がる。硬い。めっちゃ硬いこの人。びっくりした。間に合うか。先生邪魔だった。先生ちょっと位置的に邪魔だったなってしまった。魔法弱いんだよな。こっち殴っておこうか。鉄の弓にするか手斧にするか。手斧で失礼します。みんなちょっと必殺を出してくれて、ありがてえ。感謝。はい、行きましょう。俺に任せてくれよ。一撃でなんとかならんか。53、74% か。きっちいな。まあダメだったら帰ればいいか。銀の斧を1回74で、そうか。ダメだったら帰ればいいかができないんだな。外すと2回殴られるのか。悲しいな。っすよね。僕が行くしかあるまい。ですね。どうしようか。レニーでもいい気はする。なぜなら魔法防御力が高いので。手やりでいきますか。ナイス。ライブを入れて、さてどうしようかな。あいつやっちゃうか。戦技？局者？弓持ってたっけ？持ってたわ。68%。68% か。入ってほしいな。かっこよ。馬の
あ、やべ。弓持ったままだ。こいつらネメシスと何らかのもしかしてネメシ正体はわからないあ、そうなんだネメシス。より先に配下の10人の将を倒した方がいいな。それは大変ですね。移動できる場所ある？ないですね。はい。もっとゴリゴリに強いかと思ったけど、レベル44ぐらいか。助かります。あと、もう、疲れてて数値見てないからダメだな。40か。40なら確かに。39なんですか、先生、防御が。42なんだ。アラドバル。必殺いくつぐらいなんだろう。魔法使いいなそうだな。じゃあ、ラファエルに前に出てもらって。反応しかないのか。怖いなぁ。家系でもやりたくねえな。あと誰が残ってるっけ？命中力の鬼にやってもらおうかな。よし。訓練用。はい、よろしくお願いします。かっこいい。あまりにかっこいい。あんたすげえな。後ろから来る連中はお願いしても大丈夫そうかな。そうですね。はい。行きましょうか、じゃあ。どうしても地形補耐性がないと進みづらいから。あ、こっち来るの？なんで？なんでつっちゃった。ここ進めるのかな？岩か。いや、いや、遠いか。局舎じゃない。局舎でも入らないんか。なんでや。なんでやじゃん。3マス以上離れているからだよ、多分。よし。戦場に出りゃ俺も駒の一つだ。やれます？やれますね。銀の斧じゃなくてもいいですけど、弱点斧で。91かー。ドキドキするな。ナイス。白いドラゴンとカルコンじゃない、ペガサス。いいな。上がるなぁ。反射。まだまだ研鑽をよさ。ネメシスに従う将はあと9人。まさかこいつらフォドラの実血。いやいや、まさかね。まさか。あっち大丈夫かな。ちょっとかわいいしそれはあいつがネメシスか。書き下し文って感じだな。頑張ります。お、クロード君、気をつけろ。師匠。すいません、典型が出ますけど、マジで？見えた。クリティカルかー。どうせ聞きやめろ。無駄だ。つら味。どうすればよかったのかな。ラファエルを前に移動できるかな。で、あとイグナーツでクロードがブレだと撃破だから、じゃあシャミヤ先生が移動終わったところまで戻して、で、ここは、いや、ちょっと待って、必殺どれくらいあるんだ、こいつ。21か。ただの古代兵なのか。じゃなくて、こっちか。必殺44。倍あるもんね。はい。
そっち行くんですか？どうしてもどうしてもですか？戦場に出りゃ俺も駒の一つだ。なるほど、殴りに行く直で。そしてやれる。ナイス。かっこよ。ドラゴンで弓のクリティカルってこんな感じなんだ。これはかっこいいですね。耳の耳首のとこから出てるふさふさしてる赤いやつかわいいな、ドラゴン。はい。よろしくお願いします。さっきもなんか聞いたことがあるようなないようなという感じですが。大丈夫かな、クロード一人置いといて。逆に怖いな、これな。よいしょ。シニアというか。さあ、これでどうなるかな。はい。ゼロス殺すと。はい。よろしくお願いします。はい。変わらずと。あ、回復してる。ナイス。168。やってしまったな。すごいな。そうなんですよね。弓持ってるから反撃できないんですよ。ナイス。よかった。ナイス。先生の弓を買う気はしな。やめろやめろ。あ、それはナイス。感謝。は？ 2 人いんの？それはかっこいい。あー。ナイス。いやー、必殺気をつけないとダメだな。怖え。あ、そうですね。そちらにはいらっしゃいますもんね。ほっといて帰りたかったんだけど、こっちもなんだかんだ言っちゃいそうな。地形補正がない人々を、急ぎましょう。こっちに連れてきたかったんですが、ダークスパイク。いやー、気持ちいいぐらい入りますね、ダークスパイク。かっこいい。あー、258。いやー、しびれますね。そして全然進めねえ。びっくりする。早く進みましょうよ。すいません、早く進みます。あ、やべねやべ。あれ？ああ。ここか。ゼオの鉄の意味でこんなもんですか。ね、最後だからってみんな必殺をクリティカルをオーバーブルバイしすぎでは。感謝。容赦ないですね。いいと思います。立ちふさがる者はみんなぶっ倒す。やりましょう。で、左から攻めるチームとグレーだと来るなぁ。殴っとくね、じゃあ。はい、殴ります。34で失礼します。あ、先生も負けじと。感謝。助かります。10件。ちょっとレベルを上げすぎて10血をサクサクとやりすぎてしまう感じが。まあいっか。地形補正どうなるんですかね、これ。沼行ってみます、先生。なんと思ったけど、なんか思った以上にいろいろいるな。こっち行こう。あ、沼？これ毒沼はどうなるんだろう。ちょっと先生で様子見てもいい？先生で様子見るのやめろ。はあ。はい、やってみます。こっち側魔物いじりたくないんだけど、こっち側から行くのもありか。
右手に分かれるなんか。1,2,3,4,5,5人チームで、1,2,3,4,5,6,7かな ?2,3,4,5,6,7。4チームか。もう一人ぐらい上に行ってもらってもいいから、上というか左か、ここから見ると。マリアンヌに行ってもらうのもありか。そうですね。そうかな。こっち片付けたら、戦力余りそうだからっていうか、これやらなきゃいけないんだもんな。各地にいる、そうだね。これとりあえずこの、砲台の人たちやっちゃいたいね。やっちゃおっか。やっちゃえばサーカーしちゃおっか。めっちゃ来るじゃん。行って帰ってこれな、これ。クロードなら大丈夫という説はあるんだけど、フェイルノート届くなぁ。フェイルノートならこっちでいいか。攻撃、フェイルノート失礼します。まあ最後だからってフェイルノートもガンガン使っていくですわよ。ナイス。ドラゴンワシャワシャしてるのいいよ。ナイスナイス。どうする？こう鳥でいる？ HP も回復するし、飛行以外は回避。あ、すいません、で帰ります。待機。あとここと上から見ないとわかんねえな。レオノ投げまーす。クリティカルだ。ナイスー、かっこいい。いいね。私もやる気出てきた。魔獣来ちゃうけどしゃあなしだな。やるか。全力を尽くしますね。何が来るんだ。あー、なるほどね。あっち降りてもよかったか。そうだな。めっちゃ出る。2割引くな。感謝。黒いドラゴンは黒いドラゴンでやっぱかっこいいんだな。感謝。なかなかの働きだな。さてどっち行きます？あいつこっち来るのか。いやらしいな。11だったかな、さっき食らった分。降りるのもありはありなんだけど、まあいいか。よし、僕が行くしかあるまい。ファイアしときます。いいですね。ナイス。僕の邪魔をさせない。なんとなくカプセルを思い出すな。よし、待機。奥まで行ける？ちゃうか。あ、毒沼だった。草、待機。早く指示してくれ。必殺なし。どうしよっかな。必殺なしだったら横につけちゃった方が。森に入るのもありか。行こう。ナイスー、助かり。死なないけど当たると痛いんだよな。感謝。シャミヤ先生どっちにしようかな。右手にしようか。リブロあれだ、そうか。レオに当たらなかったんだ。あまりにナイスすぎる。ナイスー。は？フェイルノートやば。今は成長。はい。見え見えだ。みんな魔法使ってくるな、徒歩で。あれ 2？ 強っ。
ナイス。あ、いいですね。サクサクやっちゃいますか。剣か。ファルコンナイトいねえわ。甘いだろ。クロードが活躍しすぎる。ナイス。フェイルノード足りるかな。ちゃんと見てなかったな。フェイルノードあといくつ残ってる。すまん。9回しか残ってない。フェイルノートに頼りすぎるのはやめましょう。すいません。許して。44、2回打てる。グロスタールだったのか。グロスタールだったのか。キラーボー。あ、いいですね、キラーボー。殺意を高めていきましょう。まあ、クリティカル出なくても勝てるんですけど、出ちゃいましたね。かっこいいですね。ナイス。で、そいつどうしよっか。攻撃ってもので失礼します。出るなぁ。ナイス。ためらいはしません。計算通りの戦果だな。あ、進めなかった。ちょっと進めるかなと思ったら。とりあえずじゃあこいつやりますか。ほえじゃねえ。やりますか。魔物何体いるんだっけ？ 2 体？ここに1体いて、左下に1体いて、左下に1体だけなのか？あれなんかもう1体いなかったっけ？夢？また出てこないといいけど。じゃあ計略1回使ってもいいか。計略。一斉射撃ちょっと怪しいですね。80だと。あれ計略、あ、羊キッサだった。そっと。計略ねえなと思ったら。ちょっと最後にしようか。計略。家計入ります。手伝ひらめいたぞ。気持ちいい家計がな。こうですわ。はい。あれ戦技なんだったっけ？戦技じゃねえ、計略。ああ、大掃除か。大掃除取っとこうかな。攻撃、ファイヤーを。ああ、そうだな。別に。残しておかな。なんか、いるわけじゃないからだ。アローで、じゃあ、失礼します。ナイス。で、ゲージが1本になって、待機。さて、届くかな？攻撃、訓練用弓。で、あ、2回入りますね。感謝。あー、かっこよ。はー、かっこよ。はー、かっこよ。はあ、最高。気合入ってますね。いいな。どっちかの方が近いかな。あ、めっちゃ燃えてる。忘れてた。燃えるんだったわ。家系だもんな。あ、弓？魔法か。銀の剣あんまり入らないな。雷帝。雷帝はやばい。攻撃範囲届く？微妙に届かないんだな。数値ちゃんと見ておきましょうか。42、必殺11、42か。耐えられないことはないけど、42、16？ 42、15？ この2人のどっちかかな。先生が届けば一番いいんですけど。先生どんな感じですか？ 42。じゃあ先生行きましょうか。
ただ、高い。いいな。くれるかな。くれそうにないな。じゃあこっちでキャッキャしましょうか。あ、毒沼結局ダメージ受けてなかったかな。なさそうだな。行きましょう。じゃあ毒沼突っ切って。電撃局舎訓練用意味。入らねえ。魔法は先生。魔法はもっと入んない。はい、わかりました。局舎打っていきますか。せっかくだから。なるほど、必殺が出る。36入ったな。感謝。曲がかっこいいな。攻撃手の手をのしてようやくって感じか。ここら辺結構重いな。みんなツイリル狙ってくんの？それはやめてほしいな。剣だからか。そっか。こっちだと届かないんだよな、逆にな。ちょっと迷うな。迷い道。どうしようかな。前に。いや、左から進んだ方がいいかいるなって。待機。迷う。地形補正、地形耐性か。ないんだよな。地形耐性がないので。右の方が活躍できそうなんだけど、沼、また沼って感じだからな。で、ここ岩か。侵入不可の岩があって。そう考えると、岩が厄介だな。行軍の指輪が欲しい。来る？ここまで。来ないんだ。行きましょう。なんだっけ？グラップラーじゃなくてフォートレスか。内定か。陰の剣でいきましょうか。それあり。ナイスナイス。で手斧を投げるとナイス。僕の邪魔するからもっともでもここ意味ないんだ。そうだった。飛行だった。毎回意味ないしちゃうな。まあでもいいか。前に出る分には。待機。地形補正ないのか。こっち行くのありだな。よし、行きましょう。回復リベロいる人いたっけ？いなかった気がする。はい。待機。やれるな。いや、そんなことねえな。なんだアサシン。あれ？魔力、こっちの魔力が高くないというオチか。オチだな。一斉射撃、ここありか。ありだな。行こう。80% だった。すいません。ナイス。確率見てなかった。ナイス。待機。ノーダメージ草なんだ。
我々のターン早くない？どうした？なんか嫌なことでもあった？でも失礼します。59% か。入ったらラッキーだな。入ったー、感謝。よし、手柄一つ稼いだぞ。ナイスー。攻撃アロー入れまーす。感謝。いいっすねー。横から見たかった今の。かっこよい。来るな。こちら辺でじゃあリグロを飛ばせるのはありがたいな。正しい飛ばすとこはなしと。はい。ハデス一撃で失礼いたします。かっこいい。私まだ死ねないので。あまりに良い。あ、ゴーティエ。あ、連環馬使えるんだ。へえ。大兵2913。先生にお願いしてもいい気はする。銀の剣。あれ、銀の剣じゃでも足りんか。いっか。ナイスー。ガンガン上がるな、レベルが。私にだって伸び悩む時期はあるさ。いやでも力と速さが上がってるのか。さすがとし。さすがというところ。オルガノいっちゃおう。ナイスー。いやー、よく燃える。大気。やれるかなあ、入るな。100いける。行こう。やっちゃえ。ナイスー。俺、10血いや、そのまま10血倒してるけど、10血倒したらなんかバッドイベントが始まりそうでちょっと面白いな。いやー、そんなことはないとは思いますが。あとは。失礼します。リザー、90か。じゃあリザイアで。失礼します。感謝。で、ここら辺一掃してしまったので、前に進むのか。今度は、この、中央の下右の下あたりにいる人たちか。中央右側あんま近づくとここら辺の人で、あ、これもそうかな。アリカ、フラルダリウス、リーガン。はい、あ、ここがそれか。あー、はいはいはい。危ねえ。さすがに毒の影響を受ける。なんか誰も毒の影響を受けないんだけど、まあそれはここら辺が飛ぶやつらだからそれはそうなんですけど。アックめっちゃ来るやん、魔法の人たち。めっちゃ来られると困るな。魔法がいなければ大丈夫なんだけど、魔法いないな。じゃあここら辺でお待ちしてましょうか。待機。待機。大丈夫？ナイス。強い。あ、魔法いたわ。
はいはい、やらんとな。あ、魔法いた。ナイスー。ナイスー。見切った。かっこよい感じ。あったわ、ちゃんと毒のあれが。安心するんじゃない。よし。訓練用意に失礼します。入ります。ナイスー。穴を開けてやったぞ。感謝。すげえな。すごいんですよ。怖い。本当に怖い。ラファエル前出して大丈夫かこれ。やべえな。何にも大丈夫じゃねえな。よいしょ。ラファエルは後ろにしていかないと危ねえな。ライブ何回？あと9ターン分ある。はい、感謝。はい。どっちがやばい？やばさで。37、40。このボーロックやばいですね。魔法は全然入んないですね。鉄の槍2回か。で、26になる。37。耐えられるは耐えられるか。だとしたら、これからちょっと離れて殴打つ。帰るかな。ナイス。あと、あのボーロックの。いいですね。命取りになるな。はい。エンジェル失礼いたします。かわいい。ガードかっこいい。ガードってなんだ？ちょっと待って。ガードって何？魔力感謝。待って、ガードってなんだ？突然ガードを出すな。びっくりするから。ラファエルの、これ、一般モブ兵じゃない。伝説の覇王に力を与える。そういうこと。はいはい。じゃなくて、いや、見たことねえな。毒まで回復する。紋章か、さっきの。ラビールの紋章。ほら、直結をラビールから伝わる紋章。回復魔法使用時、稀に回数消費なし。違うな。何由来で何が起きたんだろう。わからなかった。回復してほしいけど先にあっち倒しに行った方が良さそうだな。手斧投げられます？行きましょう。手斧でやられる。十血かわいそう。ナイスー。足踏みしてる暇はないってのに。いや、もうずいぶん上がってるんでいいっちゃいいんですけど。あいつを倒したら沼が消えたみたいです。嘘でしょ。本当だ。それあり。これ弱いって言ってたけど、縄りじゃん。熱血の一人だったのではすいませんでした。待機。
毒沼なくなってちょっと寂しいですね。あんなにキャッキャしてたのに。毒沼が。ドミニク。かっこいいな。ナイス。ドラゴンかわいいな。うん、強い。弓、炎の方が強かった。まあ、ナイスー。上がるな、レベル。一歩ずつ。感謝。めっちゃ狙われるな、ここ。大気大丈夫かな。また典型が出る気がする。回復リブロ。あれ誰だっけ。あ、そこだわ。ナイス。再移動ができそうでできない。あっちもでも魔法じゃろ。魔法か。なんか魔法っぽくない格好してない。かっこいいな。エピタフか。魔力19、22。ボルガノンで32。高速が5で、高速が 5。高速が 5？ 速さどうなってんだ。速さね。速さがね。37だったっけ。37なら、22か。22は結構きついよね。32だった。じゃあ20。で、高速が15だから、いやー、2回。結構きついですね。あんまり来てほしくないですね。1人か。いや、でも1人ならなんとかなるか。なんとかしなくていいよ。ゆっくりしていこその程う。ナイスー。度。見えた。勇者の剣持ってんな。それくれよ。ナイス。だんだんしナイス。見え見えだ。あー、クリティカルが。感謝。やっぱドラゴンは斧なんだよな。お役に立てるでしょう。かっこよ。すべてほふられていく。ナイス。カトリン先生魔法やばいよね、当たると。あ、でもないか。ファルコンナイトだから結構上がったな。助かる。これはね、非常に助かる。あ、でも意外とあるな、君らも。君らも意外とタイムあるな。感謝。よし。誰も宝箱開けられる人いないから宝箱放置できちゃった。まあいいか、これどうしようかな。突っ込んでくこっち。もう、あ、でも牙が移動しにくい。あはは、そっか。沼から荒れ地になったことで牙は移動しにくくなって、地形耐性と荒れ地はどっちが優先されるんだ。わからん。割れちゃった。あー、でも時間かかりそうな。どっちが時間かかりそうかっつうとどっちも時間かかりそうだな。大気わちゃわちゃしすぎてどうなってるかわからんな。これ近くに寄るとどうなってんだろう。寄りすぎた。これ結構酔うんだけど好きなんだよな。うわー、かなりしっかり作られてるな。よいしょ。沼地の荒れ地の感じか。
あー、楽しい。どこがどこだか分かってないけど、あ、ここが3人のとこか。なるほど。ドラゴン下から見ても何も分からんな。よし。さて、ここからフラルダリウスからやらないと、インドラの矢で大変なことになる。はい。わかりました。ニノの失礼します。それはかっこいいでしょう。ナイス。十分十分。さすがだね。待ってどうしようかな。待機。訓練用の2回で、そうだな、回復が飛ばせるっけ。まだ残ってるか。残ってるな。あれ、ここも回せるんだ。おふよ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 。あっべ、楽しい。はい。自分で選んだ道だから。変なテンションの上がり方をしてしまった。めっちゃ来るじゃん、こっち。一撃じゃ無理か。じゃあなし。ナイス。湧き立つ血は抑えられないね。手振ってる。めっちゃ。どうやら牙が移動しにくいの方が優先されてる気がするな。地形補正より。降りる先生。降りる。ああ、やっぱりそうなんだ。全然違え。はい。回復、ライブ。例えば先生も回復できたな。焦った。降りましょう。降りる。回復、リブロ。あれ？あ、そう。ちょっと。ありがたいね。で、そいつをなんとかしましょう。こっちちょっと。こっち割と危ないよな。弓で遠距離から殴るの。感謝。よし。訓練用にクリティカルでやられる充血の人。よし、これでもう魔獣は呼び込めないな。それにシャンバラの残党も全滅か。マジ呼び込む可能性あったんですか。怖っ。どうすかな。あんまり怖がってても終わんねえっちゃ終わんねえんだけど、とはいえな。カバーなんだっけ。大きく回復か。行きましょう。ありがとね。あ、そこ入れないんだ。一心に受けるじゃん。さすがに。あ、いや、いけるな。硬いな。あれ、そんなに硬かったっけ。魔法タイマー34。なるほど。あ、銃違うんだ。そんなに。回復リブロー。いや、それは大丈夫ですね。待機。とはいえ、ラファエルは前に出せねえのかな。あ、こっち来んの。やめろ。ちょっとマジで待機してもらって。だいぶ。助かります。
まあしょ、右手助けに行くか。あそこ。いや、魔法なんだよな。うん、10血倒し終わるとどうなるんだろう、これ。すいません。典型か。本日の典型、3回目 ?2 回目かな。悲しみ。すまん、ローレンツ。せっかく上がったのに。すまねー。単純にあれは降りるが必要だったってことかな。飛んでる場合じゃなかったってことですね。はい。点検しまーす。相当前じゃないか、でも。ローレンツが回復、マリアノがカトリーヌ、アッシュが古代兵を撃破。アッシュだけで大丈夫かな。ツィリルがフラルダリウスを撃破。こっちからやるか。フラルダリウスを、はい、やろう。で、降りれない。そう、なぜならそこは岩の上だから。降りてから攻撃できるっけ。できたわ。いいのの失礼します。ナイスー。はい、かっこいい。よし。で、全力を尽くしますね。移動できないから降りてから殴る。いいので一撃で入ってくれ。頼む。感謝。代表やる。次の敵に備えないと。はい、ナイス。立ちふさがる者はみんなぶっ倒す。降りる。砲撃する。銀の剣。41。訓練4剣で2回殴る。かお願いします。ナイス。こっちにも引けない理由があるんでね。戦場に出りゃ俺も駒の一つだ。落ち着いていきましょう。落ち着いていきましょう。もう心臓がバクバクだよ。だいぶ。はいで、降りる。進む。あ、ここまで進めるんだ。回復、ライブ。いい判断だ。ナイス。降りる。降りがち。回復、あれ誰かいたっけ。あはは。まあいいか。10ターン分あるから、はい、あげとく。で、これは誰に任せたんだっけ。シェミヤ先生にお願いしたんだったかな。うんうん。ナイス。感謝。穴を開けてやったぞ。素晴らしい。よし、これでも。でも取る僕が行くしかあるまい。回復。ああ、先にじゃあ回復してライブ。あ、違う、ライブじゃなかった。あー、間違えた。リカバーしようと思ったの。まあいいか。待機。あとは HP 減ってる人はいないんだったかな。そうですね。早く指示してくれ。回復リブロー。まあいいか。待機。俺に任せてくれよ。こっち来る。こっち来るのは嫌なんだな。で、待機。
3倍さすがに違うな。ナイス。あ、クリティカル感謝。助かります。ひたすら精進精進。いいですね。無駄だ。ナイス。僕はあれそっち？黒でやってく？というか先生あんま何もしないからなんかしてく？先生もうレベル49とかになってんな。ドリーム先生にお願いしようかな。攻撃ないの相当優しいよな。リーガンさんだ。もう一暴れしたくなる。あ、これでようやくやれるようになると。先生、クロード。ネメシス以外の将は全て片付いたぞ。はい。抵抗すらせてくれたが、これでようやくネメシスと同じ舞台に立てたってわけだな。今まで我々はどこに？感謝。とても負けらんねえんだ。ナイス。あれ魔法使い来ちゃうやん。待機。待機。むしろこっちを回復した方がよかったな。待機。よし。降りるか。降りるか外側から回るかか。ここから回ると、1、2、3ターン、2ターンかかるかな。まあいいか。いや、降りるか。みんなもう降りてるな。馬とは何だったのか。何だったんでしょうね。待機。あ、こっち来んのはいです。ここまで来るともう何が入ってるか若干気になるけど、失礼します。かっこいい。感謝。かっこいい。死んだな。傭兵にとっちゃ力が全てだ。素晴らしい。気合入ってますね。気合入ってますね。さあ急ぎましょう。回復ライブ。ありがとうございます。よし。飛ぶか。乗る。すげえ進めんな。ここら辺でもう反撃来るんだ。了解でやんす。あ、すいません。ちょっと気になるんでいいっすか？ここまで来て何がもらえるのか。秘伝の書？秘伝の書って何だったっけ？秘伝の書って何だ？技術プラス2とかとかな。あ、待って。攻撃出るね。それ、やばいね。あ、やべえ、また典型。もう。やめろ、やめろ。危ねえ。やめろ、やめろ、危ねえって言ったって僕がやっただけなんですけど。はい。はい、乗る。計略、あれ計略何だったっけ？
攻撃じゃな、あ、絶対死守か。失礼しました。あ、間違えた。それは普通に間違えた。普通に待機しちゃった。めっちゃツリル狙ってくるやん。攻撃めっちゃ入るじゃん。攻撃だよね、多分。攻撃だな。ちょっと重い村の形で回転してしまったな。かっこいいな。よし。めっちゃ来るんだけど、何事？やめてもらっていいですか？電線か。こっから計略使えるのかな？はい。またこの後に及んでまたリカバーを使い損ねてるんだが、まあもういいか。よくない。入らねえな。何も入らねえが。計略じゃないと入らんな。ビビルに任せる。必殺が怖いんだよな。回復していれば大丈夫というのは。あ、こっち来る。ちょっと待って。物理だよな。ちゃんと見てねえな。必殺がゼロ。はいはい、法典。法典なんすか、法典って。射程1に、ちょっとスリル避けよっか。避けるだけなんとかなんのかな。解放って、ジョブなんだ。はい。隣に行きたいんですけど。よし。古の技術により蘇ったネメシスと、その将兵たち。あ、そういえば見てなかったな。間違えた。よっ。そういうとりあえず引こっか。めっちゃ来るんだよ。待機。あ、いいですね。どうしようかな。よっこいしょ。次のターンまでやっぱり待った方が。待機。めっちゃ狙われてるけど大丈夫？死ぬんじゃない？死ぬなぁ。これは2ターン戻さないといけない気がする。あれ計略なんだっけ？計略。思った以上に入らねえし、次のターンでクロードが死ぬし、参るな。これで変わらんか。どうしようもねえな。なんであそこに攻撃できるんだ？わからん。なんでだ？ 100% 死ぬんだよな。100% 死ぬんだよな。それは困るんだよな、オリーブ。どうしたらいいんだ。計略。
2って熱見るなよ。2って削れねえ、全然削れねえ。この解放全然削れねえんだけどあ、こっち来るんだ。それはちょっとどうなるんだ。ちょっと見ていい？どうなるの？あー、こらえられる。なるほど。乗る。ああ、そうか。脇に行かないといけない。計略3。3って。相手。72。70。支援 A が2人いて72。おお。回復、誰が飛ばせる？誰も飛ばせねえな。やめとくか。危険。相手の被験と魔物斬り、つばめ返し。ああ、なるほど。攻撃力が高まると。雷帝雷神これ普通に、いやでも 72% なんだよな。雷神やった方がいいのか。14-1か。マジで削れねえな。計略しよっか。計略ある？じゃあ計略使っちゃう。3。連携するか。3って。より好みしてる場合じゃないさ。3ってないよね。身についてき一人だけ桁違いに強えんだよな。参ったな。死ですね。端的に言って死なんですけど。で近づくと全部絶対こっちに来るっつう。ワープが飛ばせると。このままかな。33じゃねえんだよ。33じゃねえんだよな。ありがとう、ラファエル、耐えてくれて。あと移動するんだ、普通に。まだ残ってたかな、計略。さっきの全部回復しちゃった。興味を感じている。はい。フライト行きましょうか。待機。計略。あ、戦場大掃除がこれマジで？でもアグネア使っても結局どこからでも帰ってくる1残るんだ。そう1でまあ他は何も効かないのにアグネア、いやでもライナロックも一応入るな。でも死ぬが必殺4が2回か。1回ならまだしも2回か。なんだこれ6か6じゃねえよ。はい。でもかっこいい戦場お掃除好き。メイドさんが戦うやつ大好き
あ、一斉射撃使い切ってた。早く進みましょうよ。援護しよう。試してみよう。合点。どっちが、やっぱりそっち行くので、1のうまくいくと1残るんだけど、なんかダメそうな気もしてるんですよね。いや、送り込んだ方が良かったのか。わからん。わからん。あとめっちゃ多い。あ、レンカンマンだった。思い忘れてた。剣持ってないけど、何が見えてるんだ。はい。ちょっと今面白かった。ナイスナイス。ん？ああ。なんだっけ、戦場喫茶、どうなるんだったっけ、ちょっと待って。力がプラス4か。次回使いましょう。よいしょ。攻撃。0かな。ゼロ。何も入らん。何も入らん。回復に回るしかないっていう。回復だいぶ。リブローの方が入るか。いや、同じか。ありがとな。曲はいいな、それにしても。ずーっと言ってるけど、でも死んじゃうんだよな。47。HP があと5、6、あと6必要なんだよな。全然強いんだけど、どう考えても64入るんだよな。怖いな。一回やってもいいか、これ。一回だけ。一回だけ。典型すぐ使うことになりそう。はい。ルナ側かっこいい。すいませんでした。終了です。はい。典型です。ごめん。本当にごめん。64は引けなかったわ。全力を尽くしますね。すげえぐるぐるがこってる。1笑っちゃった。1一斉狙撃か。一斉狙撃2回残ってるな。言ってみましょう。さあ急ぎましょう。あまりにも時間がかかりすぎる。はいはい。あれまだ誰か残ってたっけ。はい。
かい。どうしようかな。ここでいいか。なんで何もないとこで回復してんだよ。やめてくれよ。ナイス。1感謝。戦場を広く見なくては。乗る。攻撃。オルガノ。銀の槍でいきます。ナイスナイス。次来るよね。このターンでなんとか。いやーきつ。命中がゴリゴリ上がってんだがなんだ。鳥でいてもダメ鳥でいてもダメっすか。一回44なら外れるんじゃねえか。43が一番低いかな。なんで全部当たるんですかね。ごめん。せめてなんでや。早く指示してくれ。俺に任せてくれよ。銀の斧が一番強いよね。銀の斧であれそう銀の斧で ZL 選べてない。これか。カブトありでナイス。26。戦場に出りゃ俺も駒の一つだ。フェールノード行くか。あれこれだけやってりゃ強くもなるさ。あれまだなんかある。もしかしてこれでお役に立てるマジで言ってる。皆さんもうボロボロなんだけど、フォドラ解放戦でまだある。もしかして今のは聞いたみたいだな。なるほど、そういうことか。バラトレやん。グラップラーみたいな服着てんな。おお。1000年前に生まれたあんたからしたら誰だって若そうだろう。いい映像だ。
俺たちは弱き者だ。数は勝利なんだよな。手を取ってうん、心で触れ合う。生きるために。おお、めっちゃかっこいい。ちょっと待って、いや普通に弾き飛ばされた。びっくりした。やるとこじゃなかったんかよ。なるほどね。めっちゃ横やり入ったけど、どこから？あ、処理が楽なタイプのアンデッドだ。アンデッドじゃない。アンデッドかな。後世の歴史家たちは今日のこの日をこう呼ぶだろう。フォドラの夜明けと。任せたよ、先生。俺はなんかどさくさでなんか任されてるけど、気のせいかな。少年漫画だったな。いいと思います。長かった。次の戦闘から先生にもちゃんと剣持たしていこう。あまりに辛かった。歴史は時のよすがをたどり、はい、フォドラの大地に新たな炎が灯される。僕の主義主張なんかどうでもいいんだ。野望に満ちた邪王ネメシスを討ち、フォドラ最大の危機は回避された。うんうん。ここに5年半に及んだ戦乱は収束し、ネメシスによって蹂躙されていく村々町々を。信仰、歴史、あんまりこれまでの秩序を形作っていたすべてが白わからんかったからな。はい。フォドラを救った英雄たちの手によって新たな秩序が築かれようとしていた。本当？教会の勢力伸びてない？大丈夫？フォドラの新たな指導者は民族や信仰の違いを乗り越え、誰もが平等に生きる世界を実現するため、終わりの見えぬ道を皆と歩き始める。その道はあれクロードかな。遠く大海を越えてダグザへ、あるいは喉元を越えてパルミラへ、やがて到達することを恋願って。それ恋願ってって読むの？びっくりした。そうなんだ。先生いた？どっかに。長かった。先生、こんなところに何しに来たんだ？そちらこそ。踊り子一緒の浜ポンポン。師匠と話してたんだ。ここは空が近くて星がよく見えるだろ。師匠にも声が届くような気がしてね。何を話していた？そりゃようやく戦争が片付きましたよって報告だよ。あと師匠の子供と一番弟子がどれだけ活躍したか教えてあげてたんだ。いや、私なんか大した活躍はしてないけど。よく頑張っていた。先生の活躍に比べたらささやかなもんだ。張り合ってた自分が滑稽にすら思えるよ。だけど先生を支えるっていう師匠との約束は今のところ果たせてるだろ。それで相談なんだけど、先生また私を雇ってくれないかな。じゃないと師匠との約束を守れないだろ。頼むよ先生。約束はもう果たせている。いや、戦争は終わったけど油断はできない。あんたを狙う奴がどこに潜んでいるか。もう大丈夫。だけど、もしかして迷惑か？私が近くにいたら。
なんか、先生、髪緑色のままだと思ったけど、そっか、申請失わないんだ、こっちのルートだと。なるほど。すげえ重要な選択肢が出てた。びっくりした。結婚してほしい。決闘だって？それはもうやっただろ。なんでまたやらなきゃ。あ、これ決闘じゃなくて結婚？はい。でも本気で？ごめん、私も素直に言えばよかった。私も師匠との約束なんて口実であんたと離れたくなかったんだ。やっぱ恋する女の子は最強なんだよな。感謝。言いづらすぎて、本当にいいのか？私なんかでこんな色気もそっけもないようなやつで。ありがとう先生。この指輪受け取らせてもらうよ。だけどやっぱり師匠との約束は果たさせてくれ。あんたはこれから新しいフォドラを築く大仕事に立ち向かっていかなきゃならない。突然ロリになるので僕もびっくりするんだ。私はしっかり支えたいんだ。はい。よし、じゃあ契約成立だ。あんたを一生守り抜くからね。おじゃ感謝。いやー、抜かせす月っていいゲームですね。めっちゃ良かった。あ、なんか懐かしい、もはや懐かしいツインってかわいい。あ、今でも、今のもツインテっちゃツインテか、リシティアも。うわー、年明け前か。そう、みんなそうだったね。いきなり音になった。因果をこう。いやー。フロード、頑張ったな。全然出してない。アロイスは全ての戦いが終わった後、正式にセイロス騎士団の団長へと就任した。彼の人柄は多くの部下に愛され、セイロス騎士団はこれまでにない強い結束を見せる。そんなセイロス騎士団の活躍ぶりはジェラルドが団長を務めた時代をしのぐほどだったという。俺読むの好きなんだけど、最終的に感極まらないか。大丈夫かな。大丈夫だろう。ボドラの形が変わってもハンネマンのやるべきことは変わらなかった。紋章の仕組みを解明し、紋章による社会の不平等を解消する。やがて彼の研究は実を結び、紋章を待たずとも同等の力が使える魔道具を発明。紋章学の父は魔道具の父になった。父になったの発音のしづらさ。アネットは故郷フェルディアに戻り、魔導学院の講師として教鞭を取る。後に彼女は指導者として大成し、後世に名を残すほどの大魔導士を幾人も育て上げた。彼らの誰もがアネットの明るい人柄と才能のおごらぬ姿勢に敬い、その教えに感謝していたという。花開く努力ってすごくいいな。眠り姫？戦後間もなくフレンは姿を消し、彼女は確かに存在したという証拠も徐々に描かし、やば。それから幾世を経てすっかり様変わりしたホドラの大地に一人の少女が現れる。彼女は傍らに立つ男に尋ねた。この時代ではお父様と呼んでもよろしくて。これフレンに指輪渡してたらどうなってたんだろう。ドロテア。戦後すぐにミッテルフランク歌劇団に復帰したドロテアはその再興に尽力した。やがて歌劇団が活気を取り戻すと、彼女は再び歌姫の座を後進に譲り、表舞台から姿を消してしまう。名もなき愛しき人と出会い、ひっそりと穏やかに暮らしたのだという。あれ？先生、神聖失わなかったっていうことは長生きするのでは？先生も。アンナさん！終戦後、アンナはガルグマクの町に残り、商売を通じて復興に助力した。復興を見届けた彼女は町から姿を消したが、謎めいた行商人が各地で残した逸話の数々は数百年にもわたり語り継がれる。次なる正気を求め彼女は今日も旅を続けているのかもしれない。
メルセデスは家を飛び出し、ガルグマ区の修道士となる。救いを求める人々にまっすぐ向き合い続けた彼女は、多くの信徒から愛されたと言われている。生涯女神と人々のために尽くしたメルセデスは、後世の修道士たちの模範として長く崇敬の対象となった。終戦後もフォドラ各地では小競り合いが続いていた。戦いの場が残っていると知ったフェリックスは貴族の身分を捨て剣一本で身を立てる道を選ぶ。その後の消息は不明だが、戦場にふらりと現れては敵に死を振りまく剣士の技が人々を震えあらがされたというそうか、誰ともないんだと。さすらいの喧嘩をお前カスパルは戦後、身一つで放浪の旅に出た。フォドラ各地を巡り、時にはフォドラの外へも足を伸ばした。行く先々で事件を起こしたが、巻き込まれた人々も最後には皆笑顔で終わるのが常だったという。そんな彼の数々の逸話は笑い話として後世に伝えられた。貴族の中の貴族。フェルディナントはエーギル公爵位を取り戻すと、領内の改革に着手。幾多の困難を全力で乗り越え、エーギル公爵領は徐々に復興を遂げた。その功績によりフォドラ全土の統治にも携わることになると、そこでも全力を尽くし、フォドラの発展に貢献したという。またシルバンが独り身で終わってしまったシルバンは新たなゴーティエ辺境伯としてその生涯をスレン族との関係改善に捧げた。遺産と紋章を必要としない貴族のあり方をその弁舌のみで築いた彼は希代の名領主として名を残す。一方で浮気者をゴーティエの宝刀息子と呼ぶ慣習も後世に残した。アッシュが一人なんですけど。戦後、アッシュは騎士の叙任を受け、後継者のいなかったガスパール家の家督相続を認められた。領民に寄り添う真摯な姿勢は、フォドラ全土で評価され、理想の騎士と称えられるまでになる。その功績や人柄は数多くの物語の中に残されているという。透明のメンツを優先した。リンハルトは、リシュテアの短命を救うべく宿した紋章を消し去る研究を続けていたが、確かな結論を出せぬまま戦争は終結を迎えた。リシュテアは父母の持つコーデリア家へ戻らねばならず、リンハルトにこれまでの感謝と別れを告げて大修道院を退去する。しかし諦めるつもりのないリンハルトは身辺整理を済ませるとコーデリア家に押しかけて研究続行を宣言。数年を費やしてすでにリシュテアの体から紋章を消すことにする。これを共に借用返上して平民となり幸せな風を築いたというめっちゃよ。セイロス騎者を辞めたカトリーヌとシャビアは改めて互いを生涯の相棒と定める。そして二人だけの気は旅に出たが、彼らは二人に一つ。二人が道を疑えることは二度となかった。彼らはフォドラ各地をちょっと待っている。わけ渡り歩き、海を越えてシャビアの故郷を拓くまで育ったした。その特徴では様々な困難が立ちはだかり、あるいは自らに事件に首を突っ込んで人を助けをすることもあったが、だがカトリーヌの来帝が振るわれ、シャビアの闇が離れた後に立っていられる敵などいなかった。最高やん。そこ故郷のブリギット諸島に戻ったペトラは祖父から王位を継ぐとフォドラへの従属状態解消を宣言。その後はフォドラとの友好的な交流に力を尽くした。数年後、フォドラの生誕都市ヌーベルにセイロス正教会の新たな教会が創立される。ブリギットなどの聖域の国々の交流を使命とするその教会に派遣されていましたが、なんとツリルだったら公務で会う機会の増えたペトラ、ツリルはフィスカに会う白軍団のこういう発表を彼はフォドラとブリギットをつなぐ象徴として多くの者から祝福された。それありクロスタール家の新たな都市となったローレンツはしばらく治療の復興に注力した後、フォドラ全土の統治にも携わるようになっていた。と政治家としての名声を得た彼は突如自身の婚姻を発表する。その相手はとある町で学校を開いていたマヌエラだった。戦災に苦しむ子供に明るい未来を見せたい。そんなマヌエラの願いを叶えるためローレンツも全力で支援。同様の学校をフォドラ各地に創設し、フォドラの復興と発展に大きく貢献した。彼らの功績を称え、全ての学校には2人の同窓が立てられた。マジか。
戦後、セテスは教団の再建に努める一方で、子供向けの寓話を書き続けていた。しかし彼らが望む挿絵を描けるものが見つからず、世に出さぬまま書き溜める日々を送る。そんなある日、治療に戻っていたはずのヒルダが、ガルグナクに現れる。セテスの寓話が生まれている現状を嘆いた彼女は、セテスに壊れるま挿絵の創作に没頭。そうして完成した寓話は、セテスとヒルダの連名で各地の教会に次々と提供された。ホドラ中の子供たちが夢中になって読んだそれらの作品は、その子や孫の代まで親しまれる名作となった。そこ。ベルナデッタは父に代わってバーリー伯爵位を続いたものの、領内に引きこもり決して国政に関わろうとしなかった。そこをやられたのがラファエルである。彼はベルナデッタが他人と交流できるよう様々に尽力した。ベルナデッタの残した手記によると、それは死中行き回しの刑の形だったというか、あら領事が功を奏したのか、彼女は領主として庶民と交流を持つようになり、やがて中央の政策にも参画していく。盛大に開かれた彼らの結婚式には人見知りしない花嫁と筋肉を見せて回る花婿最高。そうですか。治療に戻ったマリアンヌは養父から義父から才能を認められ、次期領主として再教育を受けていた。一方イグナッツは父と兄を説得し、画家として身を立てるべく修行の旅へ。各地で美しい風景や人々の暮らしを描き続けていた彼は、旅先のエドマンド辺境博領でマリアンヌと運命的に再会。独自の境地に立ってしようとしていたイグナッツの絵に見入られたマリアンヌは、彼の画家としての活動を精力的に支援する。やがて二人は結ばれ、領主と画家という異色の夫婦が誕生。彼らの逸話は後世に戯曲として描かれ、多くの民衆に愛された。いいっすね。そこ。共に戦った仲間に工事を託すと、クロードはイングリッドを伴って故郷へ旅立った。帰国したクロードはすぐに父であるパルミラ国王に謁見してイングリッドとの結婚を報告。たくましく成長したクロードと誠実を絵に描いたようなイングリッドを見た国王は二人に王政を委ねることを決める。国王の座についたクロードと王妃となったイングリッドの間には常に境が絶えず、宮中では逃げる国王を追いかける王妃がたびたび目的された。一方で多くの子をなしていることから夫婦仲は良好だと言われている。最高。夜明けの怪人の際ベルトはフォドラ統一王国の初代王座に就くと同時にレオニーとの婚姻を発表した。立場上王妃となったレオニーだが、着飾ることを嫌う一方で堅くなに武器を手放さず、ついにはこの上騎士団から精鋭を引き抜いた独自の部隊ジェラルトダを少し属大使や魔物大事に奔走した。帝国軍の残党が反乱を起こした際も彼らの活躍によって大事に至る前に鎮圧されている。ジェラルト団には稀に凄腕の騎士が加わり、レオニーと息を合わせて戦っていたというが、その正体は国王だったとの噂もある。よさよマジで全ての辛い最終戦の記憶がここで浄化されてしまう。そう、ここで浄化されてしまうので、またもう一回やろうって気持ちになるんで。最終戦あんなに手こずってたのに。でも魔物いないから相当楽だったな。前世死ぬほど辛かったからな、魔物でな。はい。いやーよかった。楽しかったー。シャミヤ先生も見てえな。っていうか、シャミヤ先生とカトリン先生の一緒になるのが初めてだったからめちゃくちゃ良かったな。というか、あと生徒が多すぎて全部上げきれなかったから、一緒のエンディングが見れない人が結構いてちょっと辛かったな。次どうしよう。王国やろうかな。どうしよう。サブストーリーもやりたい気はしてるけど、王国行きたいけど、王国行くともう多分帰ってこれないまた3ヶ月ぐらい帰ってこない人になるんじゃないか楽しかったー。よかったー。いや、レオニーとのエンディングめっちゃいいな。好きだな。でもそうか。
になるってことは、相手が王妃になるのか。ちょっと待って、リンハルトどうなるんだ。見てー。いや、待って、シャミヤ先生はどうなるんだ、それ。ちょっと待って、見てー。見てー。どうしたらいいんだ。あ、ヒルダとセテス先生よかったな。あそこがああなるとは思わなかったけど、すげえ好きだったから、ちょっとエンディングが見られてよかったけど、でも、フレンのあの様子だと、セテス先生も相当長生きするから、ヒルダ、いや、それで一本話が見たいな。いや、なんか、できるね。話が一つ。いいな。僕の好きなやつだな。そう、めっちゃ好きなやつじゃん。フレンとも結婚したいな。見たい。どうなるんだろう。というか、先生の申請というか、抜けないんだ。あれ、治るもんじゃないんだ。みんな、脱色じゃない。色戻るんだと思ってた。戻らないんだ。あと、レア様、亡くなってるのかな。何も出なかった。なんか、あれだけ、先生が、ベレトが追い求めてたんで、もうちょっとなんかあるかと思ったけど、スチルがあったところでもう一段落という形になるのか。同盟だと、ないのかもしかして。レア様とのエンディングはどうあがいてもあそこでやられるのかな。なくなってるよな、完全に。いや、でもこの流れであれだけ追い求めてってエンディングないのはかなりなんか、もったいないというか、もったいないな。ないんだ。あっていいと思うんだけどな。いや、普通に、支援をもっと上げてればあったのかな。わからんな。レア様とのエンディングもどっかしらにあるんだよな、多分。いや、それもどっかで見たいな。どうしようかな、これ。この後どうしよう。もう2、3戦くらい、また最終決戦やりたいなという気持ちはあるんだけど。で、多分配信しないところで、空いた時間で、眠くなってきた。空いた時間で、多分全員分の結婚イベントを見るんだけど、でもなんだろう、すべて、王妃に収束するのか。だって、あんまり、なんか、意外な感じはしないな。なんかもうちょっと、いや、でもわからんな。いや、とはいえ、レオニーもちゃんと王妃の座に収まってるエンディングってことは、他が収まらないことはないんじゃないか。レオニーを何だと思ってるんだ。レオニーは会心の再来だからすげえ音すんな。みたいな。どうしよう。やるかな、もう一戦。今から、いや、寝ろ。はい、寝ます。多分明
明日には確定申告が終わるので、提出書類の揃えが終わるので、明日からは、長い戦いだった。そっちはそっちで長い戦いだった。なんかそう考えるとちょうどタイミングがいいな。どうしよう、王国明日からやるかな。男女でどっちで始めるかも迷ってるし、サブストーリーも始めたらいいかどうか迷ってるし、またツイッターで、今投げとくか。ツイッターに。どうしようかな。でももうちょっと迷うか。ずーっと次どうしようって思ってたんだけど、どれやってもきっと僕は楽しめるんだよね。だから贅沢な悩みだなってやつなんだけど。コレクターズでしたね。はい。あれコレクターズだっけ、贅沢な悩みって。ビザール面だったっけビザール面だった気がする。コレクターズ。贅沢な悩み。コレクターズかな。いや、ビザール面か。コウタロウ&ザ・ビザール面でしたね。贅沢な悩みだないい曲。どうしよう。投げちゃおうかな。投げてこようか。よいしょ。でも、ここまで来ると、やっぱり、それぞれの学級長、級長とのエンディングを見たかったなという気持ちも、ちょっとあるよね。エーデルガルトめっちゃが、と思うと、青、ベレスで行くか。なんならさ、もう、全部エンディングで、級長はどの性別でもエンディングあるにしてくれて全然よかったんじゃないですかね。わがまま。いや、せっかくここまで来たら、そのまま突っ走りたいという気持ち。いや、でも違うな。ここはでもレア様が欲しかったな。でもあの感じだと支援を上げていようが、性別がなんだろうが、もう、あそこで、力尽きてしまうって形で。でも、あれだけベレトが追ってたのに、そんな仕打ちあるってなっちゃった。そっか。次どうしよっかな。まあ、とりあえず、投げるだけ投げてみようかな。ツイッター、よいしょ。ツイッターを何だと思ってるんだというと、でもサイドストーリーがなんだか分かってないんだよね。調べた方がいいのかな。でもサイドストーリー長いのかな。なんかね、並行してやるのもありか。僕の脳だと全部ごっちゃになりそうだな。どうなんだ。とはいえそうなんだよな。1年目3回目入るからな。いっか。そうだな、ベレスで、王国やってサイドストーリーベレットで行こうか。よいしょ。もう終わってしまう。ありがとうございました。ありがとう、任天堂感謝。ありがとう、光栄テクモゲームス。ありがとう、光栄テクモゲームス。ありがとうございました。めっちゃ楽しかったです。すげえ遊んだ。
僕、ノーマルで最終戦これだけ手こずってるのを見ると、どう考えても、ハードはできねえ。あんだけレベル上げて手こずってるのクソなんだ。でも緊張感は若干欲しいんだよな。どうしようかね。どうします？よし。クリアデータをセーブする。これセーブしていいやつだったよ。上にセーブしようか。どれがどれだかもう全然覚えてねえな。なんでこうなって、何これ？わからない。あ、何これ？何このスロット1。怖い。あー、なるほど。スロットが5までしかなかった時の名残か。いや、5倍になったもんな。じゃあ、ここにクリアデータ置いとこうか。クリアデータをセーブしますか？クリアデータをセーブしたら、次用のデータになり、クリア前のデータ。はーい。大丈夫です。あ、気が抜けたら一気に眠気が。楽しかった。サイドストーリー始める？やりたいんだよ。いや、寝ろ。はい、寝まーす。ありがとうございました。寝まーす。よし、楽しかった。明日から、明日もう一、シャミヤ先生とフレン見たいな。いや、リンハルトも見てえな。ヒルダも見てえな。明日は何があるのか僕も楽しみに考えています。今全部放り投げました。はい、寝よう。おやすみなさい。ありがとうございました。すっげえ長かった。何これ61回ぐらいやってんのかな？怖え。怖え。毎日やってても2ヶ月やん、60って。怖いなぁ。怖いな。